MacBook Neo を無刻印化していく。かっこよ。こんにちは、トパログです。皆さん MacBook Neo 使っていますか？はい、僕はですね、外出するときに MacOS が必要みたいなね、結構そういうシーンとか、あとちょっとねサブ PC 的な感じでよく使っているんですけども、この MacBook Neo のねキーボードめちゃくちゃ可愛いので、ここ自体を無刻印化、もうキーの刻印を全くなくしてしまおうっていう感じのね動画を撮っていこうと思います。いやー、無刻印化、そして真っ白、もうなんかロマンが詰まったようなね感じの動画なんですけども、ちょっと小ネタ的なところもあるので、ゆっくり見ていってもらえると嬉しいです。というわけで早速いってみましょう。はい、というわけで改めてこちらが MacBook Neo です。いつもはなんかケースつけたり間にステッカー挟んだりしているんですが、今回はちょっとねミニマルさを強調していきたいというところで一回全部外してみています。そしてここですね、今回やっていきたいのがこのキーボードを無刻印化していくっていうところです。そもそもこの MacBook Neo に関しては MacBook シリーズではねかなり珍しい真っ白なキーボードを搭載してくれてるんですよね。公式が言うには真っ白っていうわけではなくてシルバーだよっていうところなんですが、個人的にはやっぱりねこの白をこのシルバー筐体に合わせてくれたっていうのがめちゃくちゃ嬉しくて、それで MacBook Neo ね購入しているわけなんですけど、やっぱねここもなんか無刻印化していきたいというか、よりミニマルな雰囲気にするにはここもねちょっと改造していく、改造ではないんですけど、ちょっとねドレスアップしていく必要があるなと思っていて、ちゃんと今回はこちらですね、このホワイトアウトステッカープロっていう、これファーイーストガジェットっていうね、一緒にタイプスティックスっていうガジェットを作ってるメーカーがあるんですが、そこがずっと前からこのブラックアウトステッカーっていうのを作っていたんですよ。でこれをね本当にもう10年近く愛用していて、MacBook がね出るたびに新しく購入して、でそれでねミニマルさとかクロート感をちょっとね醸し出していきたいなみたいなところがあって、これを使ってたんですが、今回 MacBook Neo 用に新しく、このホワイトアウトステッカー、ここ真っ白にしてくれるステッカーをね、作ったっていうところで今回1枚ちょっと送ってもらっています。ちなみに余談で無刻印化に関しては結構ね質問をもらうんですよね。なんで無刻印化するんですかってねよく言われるんですが、ロマンですね。ロマンみたいなところで、基本あんまりねこのキーボード自体を見てタイピングすることがないので、刻印がなくても全然いいかなっていうところと、あとやっぱこの見た目がすっきりする、なんかこう初見ではやっぱ打てないようなこの雰囲気っていうのがすごく好きで、無刻印はねかなり大好きなものなんですが、MacBook Neo もそういう雰囲気にしていきたいところです。というわけでちょっと開封していきます。このホワイトアウトステッカーというか、このシリーズはねかなり毎回クオリティが高くて、すごい真っ白っていうかシルバー系、グレー系ですね。意外とここのカラーに合わせるとこの色になるんだっていう感じで、このどっちかというと背景に近いような雰囲気になるんですが、これがホワイトアウトステッカーです。多分こうやってピントすら合わないな、ホワイトアウトしちゃってるかもしれない。こんな感じでこういうステッカーです。で結構ねサラサラな質感で、ここの本体のねキーボードと結構このザラザラ感は近いというか、本当ただステッカーではあるんですけど、耐水性とかなんか撥水性とかね発油性みたいなところにすごい優れている素材、ビニール的な感じの素材なので、結構ねしばらく使っていても全然問題なく使えるっていうところで、この辺がさすがファーイーストだなっていう印象がありますね。ちなみにこのホワイトアウトステッカー、ブラックアウトステッカーっていう名前で他の MacBook シリーズにもねいろいろ対応しているんですが、確かに種類結構豊富で、もし気になった人は Amazon とかで概要欄リンク載せておくからチェックしてもらえるといいかなって思います。というわけで動画としてはかなり簡単なんですが貼っていきます。ピンセットとかがねあって、ちゃんとピンセットで貼った方がいいと思うんだけど手で貼っちゃう、ワイルドなので貼っていきます。頑張って。ちょっとやっぱピンセットあった方が貼りやすいです。ピンセット使っていこう。
はい、一旦ね上半分が終わりました。どうですかね、結構いい雰囲気じゃないですか。なんか思ったよりもこのシールとこのボタンのキーの色がね浮くこともなく、結構親和性が高くて、いやこの辺さすがだなと思いますね。このなんか実際の打鍵感もやっぱねシールの部分で若干こう引っかかる感じはあるんですけど、今まで使った感想で言うと、慣れるとこの引っかかりがある方がねなんか気持ちよく打てたりする気がして、その辺もね結構いい感じです。とはいえここのキーはほぼ使わないんですけどね、なんかもう上からこういうキーボードを置いて使ったりするのでそんなに使わないんですが、あとはここ半分をやっていくだけなのでちょっと打っていきます。なかなか難しいですね。こういう長いところとかはちょっとずれやすい。あと一回ペタって貼っちゃったらもう取るのがすごく大変なのでなかなか取りづらいっていうところが、ちょっとねピンセットがあった方がいいかなと思います。最後の段、はい、そして最後のこのスペースバー、ここはもともと刻印がねそもそもないんですが、高さとかこの感じを合わせるために、最後もちょっと貼っていきます。よし、はい、これで完成です。めちゃくちゃいい雰囲気になった。見た目がミニマルですね。やっぱこれはすごいわ。ちょっと感動する。ちょっともう少しね近くからお見せしていくんですが、雰囲気としてはこんな感じです。結構すごくないですか、この感じ。今まで刻印があって、その刻印もねそんなに邪魔だなって感じはしたことないんですけど、無刻印化することによって本当に真っ白なキーだけがね備わっているような印象になります。でこれステッカーなんですけど、かなりね精度も高くて、しっかりとこのレーザーカッティングがしっかりしてるんですよね。なので取りづらいこともなく、この感じでしっかりと貼れているっていうところが嬉しいところかなと思います。めちゃくちゃ良くないこれ。しかもこの地味にこういうね突起部分もくり抜かれていたり、あと分かりやすいところで言うと、結構ねこの無刻印化しちゃうと数字入力が大変になったりもするんですが、数字入力で5の1と0の1にしっかりとこうね穴が開いていることで、これでねだいたいどの辺に数字が来るかっていうのも分かりやすくなっていますね。いやいいわこのくり抜きとか。でこのホワイトアウトステッカーはこうやってね無刻印化して見た目をかっこよくするっていう、メリットもそうなんですけど、もう一つねメリットとしてはやっぱりこのキーボードの摩耗を防いでくれるっていうところがありますね。例えばこれずっと昔の MacBook11 インチなんですが、こんな感じ分かりますかね。このよく使うキー、タブキーとかほぼ使わないんで新品の感じなんですが、よく使うところだけこのテカテカになっちゃうんですよね。買った時にね貼っておけば摩耗を防いでくれるっていう感じですね。いやこれはねちょっと MacBook Neo が映えますね。これやっぱ白っていいよな。パタッと閉じて、でこの開いても白っていいよな。はい、改めてこちらですね、無刻印化されていてめちゃくちゃクールな雰囲気になっていることがわかると思います。いやいい感じだわこれ。めちゃくちゃ可愛い。表から裏側もこんな感じだし、表側もこんな感じ。いやいいですね。この無刻印化がこれ貼るだけでいいっていうのはすごく熱いポイントです。ちなみに一応ね、今まで10年近く前からこう使ってきて何台もね乗り換えて使ってる感想として、いくつか注意点というか、気になる点があるのでそれも紹介しておくと、まず気になる点一つなんですが、これステッカーでびっちりこう貼ってしまっているので、売却する時とか外したくなった時に外すのは結構大変です。外せないことはないんですけど、一個一個ねキーを押さえながらこうしっかりとこうね端っこをつまんでこうじりじりと外していく必要があるので、その辺は結構難点ですね。で実際こうキーをね外している時にキー自体がパチンってこう取れちゃったりもするので、その辺のねリスクとかは一応あるかなと思います。とはいえ今まで5枚ぐらい使ってたんですけど、キー自体は外れることがあってもキーボード自体がね壊れるっていうことがなかったので、その辺はね大丈夫かなと思います。
であと気になる点2つ目としてはやっぱねパスワード入力がちょっと大変になります。最近はねこうタッチとか顔認証でパスワードちゃんと入力できる機能が備わってるとは思うんですけど、まだねやっぱこうカタカタっと入力したい時があるので、そこでこの数字キーキーどこだっけみたいなのを探したりとか、記号のキーとかねそういうのを探すってなるとまだちょっとね慣れが必要なところはありますかね。ちなみにタッチタイピングができなくても、ある程度ねこう普段パソコンで作業してる人であれば、まず無刻印化してみてからちゃんとこうねキーの位置とかを把握していくっていう方向でも意外となんとかなるところなので、とりあえずこの見た目のドレスアップ的にやっぱミニマル化したいなっていう人はね是非購入してみるのがいいのかなと思います。はい、というわけで今回はこの MacBook Neo のホワイトアウトステッカーについて紹介してみました。結構ね MacBook Neo シリーズはやっぱりこういう見た目のドレスアップみたいなの結構好きで、いろいろと試してみるところがあってですね、こんな感じでいくつかこう貼るスキンシールとかこういうハードカバーとかそういうのもね買って実際どうかな、かっこよくなるかなみたいなのをね試したりもしているので、その辺のまとめ動画も今後出していきたいですね。 MacBook Neo ドレスアップアクセサリーみたいなそんな感じで今度ちょっとやってみようかなと思います。というわけで今回の動画終わりにしようと思います。ぜひ気に入っていただけた方、いいねボタン、チャンネル登録、コメントなどよろしくお願いします。あとトバログではトバログペーパーといってこんな感じで自分の好きなアイテムについてひたすら語っているエッセイみたいなのをね本で出しているので、ぜひこちらもチェックしてみてください。はい、というわけで次の動画でお会いしましょう。トバログでした。